楽天、銀次選手、引退の意向を固める。銀次選手、バッティングセンスは素晴らしいものでした。イーブルス日本一の立役者、もう一度、イーブルスを優勝させて、引退されたかったのではないでしょうか。去就は分かりませんが、ぜひイーブルスで第二の銀次選手を育ててほしいですね。頑張ってください。本当にお疲れ様でした。個人的には他球団でのプレーを想像できなかったし、楽天以外のユニフォームを見たいと思わなかったので、これで良かったのかなと思います。初優勝時、星野さんにしがみついて泣いていたのが本当に忘れられません。本当にありがとう。2013年の楽天優勝の時は3番打者として主力として活躍しました。戦力外通告のニュースが出てからその後の報道がなく、戦力外通告の対象にならなかったのでどうなることかと心配していました。次のステージでの活躍にも期待しています。本人の希望は現役続行の希望だったんでしょうね。球団側も戦力外の発表はしてなかったし、他の球団もオファーはしにくい状況だったような気がします。マー君と同級生で、この2人が創世期の楽天を支えてくれた生え抜き選手でしたが、引退と聞くと時代の流れとともに寂しさを感じる。今までお疲れ様でした。近い将来に楽天でコーチとして楽天の次世代の選手を育てていってほしいと思います。